まあ、今後のね、アプリね、どうやるかっていうと、もう俺顔なしの人に会っていこうと思って、積極的に顔なしの人に会っていこうと思って、それなんでかっていうと、もう顔をね、やっぱね、違うと思った。顔っていうのは。顔は違うと思うよ、やっぱり。もちろん、さ、イケメンとかさ、まあ俺男だからやっぱりアプリとかさ付き合う人っていうのはやっぱり綺麗な人とか可愛い人がいいんだよ。でも顔知ってる人と会うのってさ、もうなんか飽き飽きしたみたいな感じがあるんだよね。だってみんなちょっと考えてみ？アプリ開きます。あ、可愛いな。マッチします。遊び行く約束します。あ、アポ取れた。やった。で、遊びに行きます。で、その子が来ます。もちろんいいんだけどさ、なんかワクワク感がない、ないじゃない。なんか その恋人を探すのにさ、ワクワク感が必要かどうかっていうのもさ、ちょっとみんな一加減あると思うんだけど、言いたいことあると思うんだけど、でもなんとなくわかんない。どんな人が来るかわからないっていうのがさ、楽しくないかい？例えばさ、ネットとかでさ、オフ会する時とかでさ、あんな感じでいつも仲良くしてた人って、あ、こんな人だったんだってあるじゃないですか。やっぱネットの出会いの俺醍醐味ってそれだと思うんだよね。だってさ、もう顔も知ってます、何やってるかももう完全に知ってますってなってるさ、人とさ会うのってさ、リアルでもできるわけじゃないですか。で、そっちの住み分けって俺大事だなって最近思ってて、だってリアルなのはさ、もうリアルで遊べばいいよ。なんとか頑張って女の子と出会えばいいよ。それは顔も知ってるし、どんな人かも知ってる状態で出会えるから、もうそれはいいじゃん。でも、ネットの出会いっていうのはさ、ネットにしかさ、出会えない。ネットでしか、出会えない人たちがいるわけじゃん。でさ、それをさ、顔が好みじゃないからとかさ、あ、綺麗じゃないからとかでさ、こう、あ、出会わないっていうのはね、ちょっと違うと思うんですよね。ワクワク感が俺は欲しい。まあ、住み分けがしたいっていうのもあるし、ワクワク感が欲しいんですよ。この日々の生活に。ワクワク感が欲しくてさ。だから俺は、もう顔なしの人にね、会ってく。もう顔なしよ。顔なし、結局。俺最初にね、最初にアプリで会った女の子って、顔なしの女の子だったね。めっちゃいい子が来たね。いい子って綺麗だったし、優しい子が来たね。全然俺はダメだったんだけどね。で、結局、顔なしに始まって、顔なしに始まって、顔なしに終わると思うから、もう、決定よ。俺は顔なしの子に会ってく。もう、好みのタイプとかも知らん。本当に。メールしてる感じがして、この人いいなって言うんだったら、もう会う。俺は。向こうが会ってくれるかわかんないけどね。俺のスタンスとしては、もう、顔なしで、成果買う人と会ってくっていうね、そっちのね、方向で行こうと思う。もう、ルッキズムなんてね、もう、クソくらいよね。まあもちろん、と言いつつもよ。綺麗だったり、可愛い子と出会いたいっていうのはあるけどね。まあじゃあそっちはなんとか頑張って、俺は現実で会うようになんとか頑張る。でも、俺は顔なしと、なんとか顔なしの人と出会って会っていくっていうのをネットで頑張っていこうと思うよ。ということでね、俺のアプリの方向性っていうのは、顔なしの人と会っていくっていうね、ことにね、しようと思いますね。昔から見てる人、もしかしたらさ、俺が投げやりになってるんじゃないか、みたいに思うかもしれないけど、全然そんなことないからね。かなり本気で考えた結果、顔なしの人と会っていこうっていうふうにね、決めたからね。まあ、そんな感じでやろうと思います。ということで、バイバイ。